ガラハットよ、近接戦闘モードで再覚醒しなさい。ルキウス、ガイヌスが撃破されたことで大陸側の戦力は問題ではないわ。続けてブリテン勢の指導者を攻撃してちょうだい。具体的にはアーサー、主となる騎士たち皆殺しにするのだぞ。聖杯の管理者が決定した以上、世界は平和です、幸運です、ハッピーです。世界をよりよく最適化しましょう。そのためにブリテンと大陸の文明を根絶やしにし、皆殺しにし、その上から新しく平和で温かい国を作るのに。フェイ、リーブ、エール、早く起きなさい。カラハットが動いてしまう。ファイル15によってガラハットの戦闘サポートを実行します。ファイル15によってガラハットの戦闘サポートを実行します。ファイル15によってガラハットの戦闘サポートを実行します。ガラハットさん、しっかりしてください。ガラハットさんってば。そうだ、頑張るのがガラハットよ。やつらを皆殺しにしたらいい子いい子してやろう。うるせえ、よせ。聞こえちゃいないよ。クソ、完璧に割り込まれてやがる。ガラハット、言われた通りに頑張って。必ずあなたが勝てるようにサポートしますから。剣の試練、回答完了。ファイルを実行します。来るぞ、ソーサリーキング。どうするのだ。彼女を切りたくありません。切られたくありませんの間違いじゃないかって気もするけど、まあ度胸は認めよう。行くぞ泣き虫、大事な仲間を助けてヒーローになろうぜ。ガラハット、そのまま続けて。盾の試練、回答完了。まだ何かあんの。剣の試練とやらだけでは足りなかったってことでしょ。僕たちはきちんと押しています。盾の試練、ファイルを実行します。
少し嫉妬を覚えるぐらいの強さだぜ。でもこれで二つの試練とやらは使い切ったはず。さあそろそろ本気を出しましょう、ガラハット。剣の試練と盾の試練のファイルを確認、統合作業を実行中。うっそ、ここで打ち止めじゃないの？嘆いている暇はない。構えろテクノスミス、向こうは止まってくれないぞ。よし成功、これで怖いものは何もないのだぞガラハット。好きなだけ暴れるとよい。ファイルの統合を完了、聖杯の王を実行します。より良い世界を作りましょう。ガラハットの性能実証試験は完了しました。ファイル統合も順調、数値通りの戦闘結果と言えるでしょう。少々待機してください。湖と円卓模型を解放し、パラメータを変更します。あなた一人で大陸とブリテンの民と文明を根絶やしにするのは疲れるでしょう。今手駒としての軍勢を確保します。そんなこと、円卓の管理者たるこの私が許すとでも思っているんですの？円卓の管理技術はあなたの一族に預けたけど、それは所詮預け物に過ぎないわ。飛騨の差もわからんほどに愚かなのか。それで知識の一族を自称するとは笑わせる。では退屈の作業を始めましょう。湖のパラメータ変更、聖杯の王ガラハットのための騎士を、これはの、いず、どこから、どこって決まっているでしょ。ここはもともと私たちが管理していたデータ領域よ。強引に割り込んだ競合ソフト風情が管理者権限なんて気取るんじゃないのだぞ。どうやって？あなたたちは致命的なエラーで動きが。設計段階ではあなたたちが優位だったかもしれません。それでも私たちだってアーサー様同様にシステムを更新進化させているんです。聞こえていますか、アーサー様。ガラハット様の弱点は必ず検索してみせます。